どうも皆さんはこんばんにちは、ボクシングです。ということでね、今回ウィーク4チャレンジがやってまいりましたけども、皆さんスターの位置が分かった方はいますか？ということでね、チャレンジ4の、スターの位置をね、皆さんに教えていきたいと思います。ですね、今回のスターの位置はドゥルンドゥルンドゥルドゥルンドゥルンドゥルンで、結構ね、なんて言うんだろう、まあ、ここって出てるんですよね、画面では。実はね、ここなんですよ。ここ。わーお。はい、ここでーす。皆さん覚えてくださいね。なんだお前。1、はい、ワイ、ファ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 イ。オーケー。はーい、ということでね、まあ、こんな感じでね、皆さん、いろんな情報あると思うんですが、実はね、白い木のことですよ。だからその攻略のところを見るとね、スターがないんですよ。スターがないんですけども、実はあの白い木にあったということで、ね、なんであんなカモフラージュしてんのかわかんない。ちょっと何言ってるかわかんない。オーケー、まだいる。まだいるぞ。逃げろ。ちょっとわかんねえ。オーケー、ジジイ。まだいるな。マジか。まあ、こっちにもいる可能性が高いですよ。オーケー、ジジイ。ギリギリ。いやー、スターも手に入ったし、あとは宝箱とか、ダスティディボットで、3キルとか。まあ、そういう、チャレンジになってくる、ウィーク4のチャレンジなんですが。皆さんはね、どの辺まで進みましたか？まあ、私の場合ですと、もう宝箱を取りに行くっていうのがすごいしんどいですよね。やっぱね、ウィークチャレンジはね、ほんとそれがしんどい。なんか、しんどい。もう激戦区化するのがね、もう、なんか、おかしいなぐらい早い人とかいますよね、折り方。あれ、口座開いた方がいいんじゃないかっていうぐらい、早い人いますからね。一緒のタイミング、もう、開幕すぐ降りてんのに、もうその差で生まれる。だから折り方でなんかね、あるんじゃないかなと思ってですよね。早い折り方とか、実は。知ってる人は知ってるみたいな。さあ、タワーの方に入っていこうと思ったんですが、結構ね、ここも入られてますね。なので、丘上あれいるんじゃないか？まあ、あの登り方だと多分もう、丘上に滞在してるか、もう、タワーの中入ってしまってる感じですね。よし、行こう。どこで撃ち合ってたんだろう。とりあえず、上入ってみる。ん？いますね。さあどうする？オーケー、ジジイ。
ボケジジイ。まあ、なんて言うんだろう。キル数とかをね、やっぱ気にしたい方はね、やっぱりスナイパーをね、多用していった方が結構ね、キルしやすいですよ。で、なぜね、スナイパー、キルしやすいのかっていうと、やっぱ遠い敵、AR じゃやれない距離っていうのを、まあ確実にやってくれるのがスナイパーなんですよ。なので、まあ、スナイパー持ってなきゃ殺せない敵もいるんですよね、実は。そういうの簡単にワンパンで処してくれる時もあるし。結構ね、いいよ、スナイパー持ってたの。なんかその、なんて言うんだろう。その、気分とかでね、例えばロケラン持ってみたり、ロケラン持ちすぎてるからスナイパー持ってみたり、なんか気分で変えるのもいいかもしれませんね。すいません。今日ね、もう、この撮影2時なんだよね。もうさっき寝ようかなと思ったら、編集者さんから、なんか、とりあえず、なんて言うんだろう。とりあえず、あなたっていうか、ウィーク4のね、ウィーク4のチャレンジのスターがあります、みたいな。で、さっき探しに行ったんですよ。全然出てこないですよ。何これ絶対ガセだろうみたいな。この状結構ね、もう、最近のフォートナイトだと、あんまりね、敵来ないんで、走り回ってもね、逆に資材を無駄に使っちゃう傾向があるので、できればもう、こもってた方がいいかもしれませんね。もう。あ。さあ、これ。はい、じゃあ、今、スティッチ。OK。やばいな、あれ。おっと。チリン TV。7かぁ。あぶねぇ。やばいなぁ。いやいや、最近ですね、感度をね、早くしたんですよ、また。そうするとね、やっぱショットガンのね、やっぱエイムが悪いですよね。8とか7とかになってしまうので、まあ建築勝負等で、まあ正直 PC 版とか言っちゃうとね、低感度は負けてしまうんですよ。なので、僕結構ね、PC 版もやるんですよ。なので、ここは最低でも8ぐらいないと、ちょっとね、まあ PSO の場合だと、片方だけっていうのが通用するんですが、ちょっとダメなんです。あそこもいないな。あ、いるいるいる。まあ、こういう場合はね、壊しちゃった方がいいっすよね。オーケー、ダブルキロー。はい、じゃあいます。うわ、ここ、いるな。うわ。まっか。まあ、これ少ない?スナイパーでやっちゃった方がいいな、これ。背中を出す。まずい。さあ、俺のトルネード。
オーケー、ラスト。これだね。危ないですね。Oh my goodness! GG! 証券さん、皆さん、チャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。そして、また次の動画でお会いしましょう。それでは、さようなら。